で、ハゲでね、このロブ・ハルフォードみたいな、ハゲみたいな人が多いのがインスマウスーラみたいな。あ、タコだ。あ、これ見たことある。あ、これ食べてた。Dom, what happened? Come, you'll want to hear what these two idiots have to say. This better be interesting. Seems like someone decided to grant you your deepest wish. 誰かがあんたの一番の願いを叶えてくれたようだ。Worse, they killed Chief West. ウェスト巡査を殺した? And left his body in one of our warehouses. You're kidding. They're all yours. Which one of you is dumb enough to kill a cop? 警察官を殺して私の庭に置いていくほどバカなやつは誰だ? We don't know nothing.The dead body in my warehouse disagrees. We swear, miss, it's not us. I don't have time for this. あれ、これ酒場で歌ってたやつらか。We've got nothing to do with it. この件には何も関係がない。ドムどう思う? Should I trust these two? They're scared as shit. What's more frightening than me? Good question. The captain? It's just a misunderstanding. Anyone can make a mistake. Shut up. なんか船長も噛んでるのかな? Where is this workshop? I'll go with you. He must be talking about the old boat repair workshop. 古い船の修理場。Yeah, they've done nothing wrong. Apart from killing a cop on our turf. That's hooey.How do you know they killed him? Do you want me to settle it with some lead? Scurvy dog always threatening us. Quieten these lunkheads down before I ship the lot of them. I'll take care of them. A bunch of liquor sponges aren't going to lay down the law around here. I'll take a look at this workshop. Join me when you're finished.なんかこの漁師の派閥とこのキャットの派閥が対立してるのかな。なんだこれ。これもうそういう教団のやつにしか見えない。ん?ラッキースターズ。いや、ここで終わってる?うん?この上か、上に上がらないといけないのか。ここにも特にない。死体を調べる。死体がどこにあるのかわからない。あ、こっちだ。あ、ここだ。確かに殺されてる。誰かがウェストの仕事のせいでこいつが殺されちまうなんて。誰でも使えるの?この再現能力は。誰かが遺体をここに移動させた?これ漁師か?どこで起きたんだ?この血を追っていけってことか。Down the stairs. 下に向かってる。入り口まで続いてるよね。あ、ここでこれ調べるんだ。So this is where West was killed. ここがウェストが殺された。というか、すごいかっこいいナイフを持ってる。What the fuck is that? Where did it come from? お、待てよ。チャールズじゃない?うわ、最終形態?やつは一人じゃなかった。あいつらは一体誰なんだ?あ、一人じゃない。あ、みんななってる。
あ、ここでタバコ？ There's only one man who smokes these gaspers. このタバコを吸うのは一人しかいない。フィッツロイ。フィッツロイも？You're not supposed to be here, Truth Seeker. あら？え？え？あら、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 え？びっくりするけどラムさんの実況は癒されます。びっくりしまくる実況ですからね。もう何かよくわからない。再現っていうか推理してる。なるほどね。はじめまして、初見です。ありがとうございます。クトゥルフね、楽しいけど、よくわからない死に方をしてしまった。前回のチェックポイント。What's going on outside? 撃てないんだけど。ドミニク・マヒー。え？あ、ドミニクはドミニクで戦ってるんだ。え？っていうか、なんでサラがここにいるんだ？これ夢のせい。ダム、get out of here! Go! I'll cover you! Die! You filthy rat! Damn it! ピアスはキャットの目を通して不穏な発見を知る。警官殺しの犯人を探しているとき、彼女は複数の島民から襲撃を受けた。彼女が助かったことを、ピアースはまだ知らない。時系列的にはこのストーリーの展開通りで大丈夫なのかな？俺が来る前ってこと？それともサラは死んでない？ピアース、wake up!What happened? ありがとう。Take that weapon, you'll need it. Sarah Hawkins, she... サラ・ホーキンス、彼女か。Tell me! My head! You're coming into my head! Bradley, damn it, pull yourself together! You got me! I can't resist any longer! え、こいつすげえいいやつだったのに。あなたはもっと強いはずだ。You've been working together since I arrived here. I know you can overcome it.Too late. I lost Sarah Hawkins. What? I was unable to stop her. What do you mean, unable? 何を止めるって？ あの本屋と一緒に行ってしまった。 He came back alone. Told me she couldn't resist the call. The doctors told me later that they saw her going in the direction of the whaling station. Damn it!I'm turning, Pierce, into one of those things. No! Keep fighting it, Bradley. It's too late. You have to end this. Do it. Kill me! え、マジで？Enough. 殺さないよ。Idiot! Now go, you imbecile.いや、これできっと何か、後で助けることができるはず。サラ・ホーキンス was going to the whaling station. 砲撃基地に行こうとしてた。サラ、あ、サラは死んでないけど、もう自我を取られちゃったってことか。あ、これステルスで行けば殺さなくていいんだ。まあ、ちょっと早く知りたかったな。引きつけて、引きつけていきましょう。ほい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 。うわ、これは無理だな。こっち行ける？あ、行けない。おい、ごめん。なるべく殺さないようにしていこう。ここだと思うんだけどな。砲撃基地？砲撃基地ってどこよ？ここだと思うんだけど。ここにフィッツロイがいるはず。
やってるな。It looks like an old seaway map. 上か？ここまでは入ってこれない。インスマウス面ってやつだっけ。インスマウス面はでも要はあのインスマウス面とも多分違うんだよね。インスマウス面は要は混血らしくて、でこう首元にエラみたいなシワが入るっていうのがインスマウス面なんですけど、でハゲでね、このロブ・ハルフォードみたいなハゲみたいな人が多いのがインスマウス面みたいな。あ、タコだ。あ、これ見たことある。あ、これ食べてた。これチャールズか。あ、これあの写真の3人組だ。彼らが私を見つけた時、彼らは私の肉を食らった。あ、あなたがこのお肉ですか。私の肉は彼らに力と目視を与えた。真実を求める者へ、お前は確実に近づいている。要はこの3人は結局もともとは仲良しだったのかな。最も貴重な能力だ。真実、人生の究極の真実。もし私が蘇生できることを証明できれば、命を作り出そうを見つけるのも時間の問題だ。それが神々の最後。フラーが始めたの？チャールズは？チャールズはむしろ止めようとしてる？止めようとしてるな。止めようとしてる唯一のチャールズが殺された事件ってこと？殺されたというか殺されたことになった。いや、もう変身してるもんなこいつら。ここでサラが、サラもでもがっつり信者だ。サラに屈服してるぞ。真実を求める者、俺だ。彼の夢に対してひときわ優れた敏感さを持っている誰か、その能力が彼をこの島へ導くことでしょう。信託者として私は、私たちが名前を言えない彼の代弁者となる。俺だ。ブラッドハウンドのように真実を追跡するのだ。彼女は一体何をしたんだ。ここまで来ると本当にあのニコラス・ケイジの女しかいない姉妹調査に行ってね、あれと同じ流れじゃない？あなたが来ることは計画通りなのよみたいな。あれ、キャット。 What are you still doing here, detective? I need to go to the whaling station. It's locked. 砲撃地に行かなければならない。 Right. Go get me a first aid kit. 鍵がかかってる。救急箱を持ってきたら何か使えるものを見つけてやれるかもしれない。 I'm coming back with a first aid kit. 待っていてくれ。 Hurry up. I won't last long. こういう時はね、話を聞くよりも先に助けてあげる。救急キットどこにあんの？あれ、救急キットどこにあるって。トイレとかにないのかな。どこだ？キャット、ごめん、救急箱どこかわかんねえわ俺。さっきコメントで聞いてた人いたら教えてください。あ、エコさん、こんばんは。フランボーの翻訳からラムさんの癒しボイスにはまりました。これからも頑張ってください。スーパーチャットありがとうございます。
よく噛むけどね、うん、殺さないスタイルでいきますよ、なるべく。こっちか、救急キットが。あと一応スーパーチャットくれた人はね、動画編集後にはこう概要欄に名前も書かせてもらえたらなと思いますので、ありがとうございます。邪魔。あーごめん、あーダメ、俺一発なの。これはアテンションエブリワン、フィッツロイが島のすべての道を破壊した、ノーワンキャンエスケープアス、ロードがいますよと、リジョイス。これ全部読む。 I want all the boats removed from the bay。 なるほど、道ってそういうことか、船も全部どけられてしまったと。いやこれ人殺さないといけないな。だってそこにいたら無理でしょう。ダメ。いやもうブラッドリーは守った俺が。ステルスでいけるのかな。救急キット。ダメだ。これでバレてんだもんな。こっちは閉まってるし、ここ？ Could I have saved him? これ何？あ、もうバレちゃったよ。救急キットってどこにあんの？ How many died? これは？めちゃくちゃ死んでる。あ、ごめん、こんな骨あったっけ。これは殺さないとダメだ。攻撃地どこ、これ。どっちだ、ここか。後ろ来てる。キャットのアジトにないのかな。どうした、ボスがあいつらにやられた。ホーキンスの倉庫。なるほど、この中にあるんだ。これか、これだ、これで大丈夫なはず。これ殺しちゃうな。あ、死んでる。さあキャットの元に帰ろう。Shit. They're going to the whaling station. I'd better hide and wait until they're gone. あれ、サラか。待った方が良さそうだ。ね、割とか、あ。基本お風呂場というか洗面所に救急キットがね、鎮痛薬とかあるもんね。大丈夫これ、もう通れないもんな。行ったかな。よし戻ろう。そしてこの銃、何発弾があるんだろうか。うわ、こっから降りれない。うわ、これでキャット死んでたら泣ける。バレてない、やめて。
失礼。あ、やばい、ごめん。よしよし、ここ閉めとかないと入ってきちゃうから。さあ、キャット生きてるか。さあ、救急キット持ってきたよ。救急箱を渡さない、渡すわ。砲撃地の入り口はホーキンス倉庫の裏にある。え、それだけ。あ、でも鍵もらった。いや、この二人殺さないといけないな。あ、帰る。いや、この間合いは厳しそう。行こう。ここならいける。よしよし、割とでも視界が狭い。さあ、こっちの裏側に密告人の通路を使う。この辺にあるのかな。あ、これっぽい。どうやって入るんだ。絶対あそこだと思うけどな。ん？あれ？ここどうやって入るんだ。もうこっちってことだよね。がっつり来るな。ここでやり過ごせる。いや、止まってる。ホーズデア。もう全然ノーモアキリングではないけど。よし、あそこか。あのライトがついてるところっぽいな。近い。いや、俺これ絶対殺しちゃダメな気がする。いや、ステルスなのかどうなのかわからない。曖昧すぎる。どうしよう。あいつ一匹だけかな。来るもんね。あ、でも一応ルートがあるんだな。まあ、この一匹を逃がしたところでっていう。前編こういう感じでいいけど。あ、いるいる。ここなんかあるんじゃない。おお、あら、バブロ。え、あ、生きとるかな。あ、生きとる。おい、ついていこう。たまにある。ここバレないところ。どこまで、どこまでこんな。あ、ここだ。なんでこんなろうそく好きなんだろう。ここだ。
Hither thou shall be free. Sarah is with those bastards. I gotta find her quick. あのクソ野郎どもといるっていうか、サラもサラなんだと思うよ。いや、なんかチャールズが不憫に思えてきた。また呪文やってるな。これは？ A rope and a hook. 金属のフックがついた比較的太い縄、これを使って、あれか？あれを、あ、上に登ってってことね。マリタイムバンク、こういうところは入れる。もう使われてない。まあそっか、あの巨大な何かを取ってからいなくなっちゃったっていう話だもんね。お、事務所の鍵。事務所、他事務所っぽいところないもんね。奥か。ん？さらに上？あ、ここが事務所か。なるほど。ナイフ。いやー、なるほど。誰を殺すんだろうな。これは？レバヤさんが船乗りたちをどう狂わせたのかも書いてある。1847年。これインスマウスと同じ年だな。1847年っていうのが、インスマウスもちょっとやばくなったっていう年ですよね。夢の話をしている。悪夢のような街の景色や眠れる神の姿狂っている。俺はキャビンに閉じこもった。長くは持つまい。フィッツロイの配下は12人いる。奴らを止めようとする者は残らず新しい神に捧げられた。どうか全能の神を我々にご慈悲を。これが俺の最後の祈りになるだろう。フィオラさん、どうもこんばんは。ありがとうございます。かなり終盤までやってきました。西4、これ回らないだろ。そうだよね。 Doesn't work。 あれに乗ってくってこと？わ、絶対そう。違う？これに乗っていくんじゃないの？あ、ここにつけるんだ。This should stop the cart from moving. This should help me get the tank swinging. This tank seems strong enough to break down the door. え、でも回らないんじゃないかな。あ、なるほど。ナイフ拾ったもんね。殺すためじゃないんだ。いや、もうこれで今はもうバレちゃったよ。ここに来てポイントを振れる。振っておこう。あとは目星、筋力、心理学。うん、話術上げておきたいね。よし、あと1ポイントはこんなもんでいいか。さあ、この中にサラがいるはず。うわっ、うわっ、
これフラー先生が拝めてた、拝める、崇めてたやつと同じ。うわ、これがリヴァイアさんか。あ、正気度がやばい、やばいやばい、見ちゃいけないもの。うわ、サラ普通にいる。どういうこと。うわこれ、うわあれだよ、リヴァイさんだよ。サラなんかなんかすごい申し訳ない感じで、こういう感じでいく。あ、ウルペよ。あれこれ、俺の事務所。一つの願いを叶えるみたいなことを言ってる。真実の探求に犠牲が伴う。同情の余地などない。お前を捨てるかもしれない者たちを助けたいと思う。その頑固さこそがお前の弱みなのだ。運命が我々を悲しみに導くことは避けられない。人は最後の瞬間いつも一人なのだ。一生逃げられると思うな。必ずお前のところにあって。やばっ。あら？あら？うわ、これがあれか。リヴァイアさんだ。説明が書いてある。うわ、しかもこれ頑張ればちゃんと読める。This fascinating creature possesses incredible regeneration capacity。 なんかすごい回復力を持ってると。 The consumption of some、 これでも読むのやめとこうか。これ読むと多分終わらない。これは古い航海日誌、スキューラ船長。ああ、この人の時代が1847年。てかこの人の日誌なんだ。破れてるもんね。ダークウォーター島から北上した船員はこの海域が呪われているという。そんな話は信用しない。俺たちはそれどころではない。クジラの影さえ見ていない。スクリアを捨てることになるだろう。なんとかの暗礁っていうところかな。ハンターは俺たちだけではないようだ。クジラの死体を見つけた。腹渡が飛び出している。巨大な天敵に襲われたかのように切り刻まれている。神のお告げなのか、これが待ち望んだ大量なのか。Belonging to the captain of the Scylla。ページが何枚か破られている。それを見つけなければ全ての話を理解するのは難しそうだ。なるほど、あの日誌を全部読まないとね。字幕付きも全部読んでくれると嬉しいですか。わかりました、頑張ります。噛んじゃうんですよ。英語と日本語両方話されちゃうと。全てがあの日、彼らが例の物を持ち込んだ日につながっている。あのでかいやつだな、この3人組が。スッキュラの船員は一部だけ。フィッツロイ船長とフラー医師もいる。フラーは普通の医者じゃないのかな。科学者なの？お、時として信仰やその他の迷信が医学の進歩に寄与することもある。医学がレベルが上がった。あ、ドクドクしちゃう。っていうかまだ生きてる。あれ、これどういうこと。切り離されて、これ卵、人なんだこれ。やつらはあいつがまだ生きている時あいつの肉を食べた。え、これ食べた人たち。
え、これはでもその要はプラナリアみたいな感じで分裂した体みたいなことではないのかな。あれ、ここなんで隠れれるんだろう。あ、ここに何かある。え、なんで俺わざわざこんな道を通っていかないといけないんだ。え、なんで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 、何も見てない。何がダメなの。上向いて歩こう。え、何がダメなの。うわ、これ正気度持たねえ。なるほど。なんかこっちいらっしゃいみたいな。え？ Learn to obey。 Learn to obey。 そのセリフ聞いたことがある。フラー先生、やっと起きましたか。ああ、 Finally awake. Finally awake. How do you feel? How do you feel, Mr. Pierce? Fuller! Son of a bitch! I'll kill you! 私はここにはいないんですよ。No, no, I'm not even really with you. 正確に言うと、あなたと一緒にはいますが。Well, to be perfectly precise, I am with you. この牢にはいません。Not in this cell. 俺に何をしたんだ。What have you done to me? Me?特に何もしてませんよ。Nothing, really. あの素晴らしい生物の素晴らしい効果の一つです。It's one of the exquisite effects of this incredible creature. リヴァイアさんか？ Leviathan! I see you already know about it. Well, 始めましょうか。Shall we begin? 何を始めるんですか？開かないよね。そうだよね。あれ？うわ、これ睡眠薬だ。これ飲まない選択、飲まない。え、いや飲まないを選択したんだけど。え、これがその誘惑。わ、誰かいる。わ、食べてるわ。え、お、開くんかい。もうタコの頭ばっかりだな。ゲソとかは食べてる。待って、これ肉を食べないにしても食べちゃうわけでしょ。肉を食べない。うわ、ダメなんだ。あ、これがランツオベイってことか。Let me take a sample from you. Flesh.サンプルを取らせてもらうとしよう。恐れることはない。私はリワイアさんの肉からイコールを作り出した。君の体は私の研究に必要なのだ。従うことを学べってそういうことか。頑張れば全部読める。そうですよ。あれ、しっかり画素数的に、画質的に読めそうでした。でもね、バイリンノになっちゃうとね、頭回らなくなっちゃうからあんまり良くないんですよ。これを、Learn to obey、従うことを学ぶ。俺があいつを殺したはず。あれ？避けられない犠牲はお前の決心を証明する。え、ちょっと待って、選択肢が合ってるのかどうかわからない。うわ、でけえ。クラーケンだ、リヴァイアさんなんだけど。え、どういうこと。うわ、いろいろわからねえ。おばらば。真実を見つけ解き放たれよ。ここはドア全部開けられる。
あれ？あれ？ん？あれ？わーお。えー？えー？